戻ってしまった。Behind care 後ろから。Behind care
Everyone. Behind, behind, careful. Hide. It's right. 교복ってなんだ。Behind. 私のボットちゃんが。ミッドスカイ。そっか、音が鳴ってるから避けられたんだな。ミッドが。ミッド。あら、当たるの。
でも名前の人来た。SKO。ナイス。マジで突っ込んでたよ、あの子。うん。別に死ななくてもいいの。ラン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 。外国の人うるさいな。
後ろかった。よし、それ。エペックス違った。A1。エース、エース、エース。Oh no。やばくない？クイカリクイカリクイカリ。何をやってるんだ。せっかく政治が設置してくれた。キルしてもね。マーキー1。バケット。プレーン、プレーン、プレーン、ゴープレーン。危な。ナイス。なんでみんないないの？
に行くのバレたよね。エースかい。ソーバーは来ないよね。おうち。なんかこの Mid, ソー mid, mid. You can go spy. Quick, quick. バーちょうどさ。このソーバーあれだな。多分本当はスマホなんでしょ。遊んでる。あ、どんどこう。このソーバーどうせサーバーからでしょ。ちゃんとやってるように見せてるけど。お、コペアバイパー。ミッドワン。全然当たんね。どうせみんな B から離れちゃうんでしょ。でもよかったか。
どこよ。ピンできてないよ、それ。回収してる場合じゃなかった。待って待って。私のコーディネートか。B4。待ってー。で、あの相場の狙い方はさ、武器持ってるからわざとシェルフ使ってるし。しょうがない。A1。プラント。アンダーヘブン。なんで当たんのそれ。多分ギリギリまでちゃんとやってわざと負けるか。本当は離れない方がいいんだろうけど。Middle one, middle one. !マーケットは
B3。強くでいいのか。A0。B。あー、移動してるね。A フェニックス。B3。ナイストライ。強くしていくね。私買いませんよ。ミッドワン。え。うん。ケイオロ。うん。次。うん、B に行かなきゃダメですかね。いいと思うけど。私のことはあんま関係ない。
A バイパーボール。A1 ジェットハンドガン。アンダーヘブン。よくわかんない。Hey. Hold, don't die. Under heaven. あれ当たんないんだ。 Meet the OP, meet the OP, meet the OP. ガーデン A サイドない。ああ、じゃあもらおうか。B はフェニックス。B3。B サイトない。ガーデンガレージ。A に行ったかな。えそれガーデン。ナイストライ。深いエキス。バイパーボルビー。
B4。BOP。B サイトの KO。おち。よいしょ。どうしようか。Wait, wait, wait. Wait, I have ult. wait. ガーデンはジェット OP。ヘブン。Heaven window。よし。ワイパーを B をサイトナイスカイ。ヘブン、フェニックス。はい。この相場はもう。
映った方がいい。それは倒されちゃった。あ、こて取られちゃうかな。小部屋一人。よいしょ。ま、負けたいからね。そうだ。ペーパー。ピースかい。ああ、かでは。いけー。